コスモスは、キクカコスモス属の総称。また、種としての大春シャギククリサンセマムを指す場合もある。秋桜とも言う。一年生植物の総本。茎は高さ2から3メートルになり、よく枝を出す。葉は体勢で2回以状複用。細かく裂け、小葉はほぼ糸状になる。頭花は、計6から10センチメートル。周囲の絶妙花は、白から、 アワベニ色、あるいは、濃厚色。中央の筒状花は黄色。薬は、高褐色。通常は、絶状花は8個。開花期は、秋で、単日植物の代表としても知られる。秋に桃色、白、赤などの花を咲かせる。花は、本来一重咲きだが、絶状花が丸まったものや、八重咲きなどの品種が作り出されている。本来は、 単日植物だが、6月から咲く和製品種もある。熱帯アメリカ原産。1789年、メキシコからスペインのマドリード王立植物園に送られ、1791年にアントニオ・ホセ・カバニレスによってコスモスと名付けられた。日本には1879年に到来した。これは美術学校の教師、ラグザーがイタリアから持ち込んだものである。 秋の季語としても用いられる。観賞用に栽培される。日当たりと水はけが良ければ、痩せた土地でもよく生育する。景観植物としての利用例が多く、河原や休行殿、スキー場などに植えられたコスモスの花畑が観光資源として活用されている。ただし、河川敷のような野外絵外来種を植栽するのは、在来の自然植生の格乱であり、一種の 自然破壊であるとの批判がある。語源、コスモスはギリシャ語の宇宙の秩序を意味し、コスモスとはラテン語で星座の世界イコール秩序を持つ完結した世界体系としての宇宙のことである。対義語はカオス混沌である。メキシコにいたスペイン出身の聖職者が中南米原産のコスモスを見て花びらが整然とバランスよく並んでいることにギリシャ語のと名付けた。 ありがとうございます。